日本の哺乳類一覧では、日本に生息する野生哺乳類について記す。日本列島は、アジア大陸に隣接した島諸群であり、表記に大陸から移入した生物が、孤立個体群として、独自に進化を遂げてきた。また、南北に 3000km と長く、3000m 以上の高山地帯を持つため、亜寒帯から亜熱帯までの多様な環境が含まれる。 このような背景のもと、日本に生息する約130種の陸生哺乳類のうち3割を超える固有種7属の固有属による多様かつ独特の哺乳類種が存在している。その一方で、北海道や津島などのユーラシア大陸に近い地域では、それら固有種に加え大陸系の種も生息している。日本の哺乳類種は北海道と本州の間にあるブラキストン線。 トカラ列島とアマミ軍島の間にある渡瀬線で区切られており、これらを境に異なる動物群が生息している。また、動物地理学的に見れば、渡瀬線以北に分布する旧北区系の動物群と、渡瀬線以南に分布する東南アジアを起源とする東洋区系の動物群の2群に構成される。この項では、竹島や尖閣諸島など領有権争いがある。 場所にのみ生息する種も日本固有種とする。在来2か、移入0か、計2か、在来0か、移入1か、計1か、在来5か、在来2か、日本猿、在来2か、在来3か、移入1か、計4か、在来6か、移入3か、計9か、ホンド北ヌキ日本アナグマツシマヤマネコ、移入1か、在来11か。 エゾジカ日本カモシカ、在来一かありがとうございます。